の熱波ラジオ12分でサウナラー。このラジオは聞き終わったらちょうど12分、本日もサウナ室からお届けしています。お相手は放送作家の澤田さんと初のゲストの松野みやみさんです。お願いします。よろしくお願いします。ようこそお招きいただきありがとうございます。嬉しい。いやもう最初に言っていいですか、多分みやみが来たら12分じゃ足りないと思います。いやそうですよね、そもそもがね短い、ラジオとしては短いけど、いや初めましての人しかいないと思うのに、そんなそうですね、私が話長いみたいな。もう本当ねいやそういや仲いいんですよ、実は。もうプライベートで大好きなそうなんですよ。なんかそこをもう聞きたいなと思って、見てる人も2人の関係性知らないから、もういきなりみやびがとか、そっか、このね、はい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 、みやびって呼ばさせていただいてます。みやびみやこでみやみやで、みやみや、なるほど。はい。2人はあれなんですか、やっぱりこうサウナが共通でこう仲良くなった感じなんですか？そうだ。出会い覚えてます？もちろん、いやなんかよくこれ私たちの中で伝説の話だもんね。伝説の話。いや本当にもう初めて会ったのが、朝の5時ぐらいの赤羽の飲み屋街の仕事ですよ。仕事ですよ。それ大丈夫？喋っていい話？大丈夫。仕事。最初は共演だったのね。共演サウナじゃなくてドラマ。そう、撮影場所が早朝の赤羽の飲み屋街のところだったんですよ。そうで、なんか建物が分かんなくて、入り口どこかなみたいな、今日の現場どこかなとかってやってたら、おはようございますみたいな、めっちゃ綺麗な人に話しかけられて、おはようございます、場所ここで合ってますかねみたいな感じだったんですよ。こんな綺麗な人がめっちゃフランクに話しかけてきたと思って、そっからなんかこう話して仲良くなったんですよ。じゃあもう撮影始まる前にもう喋ってたってことですか？だから他にも共演者いたと思うけど、外で会って私その日一人で行ってたのかな。だからなんかこれ私こそ綺麗な子、絶対この子はドラマに出る子だと。ここですか？なるほど。この人も関係者だっていうの分かってたんですね。一目。だってあんなところにこんな時間そんな人いないと思って、それでね一緒に控室行ったら、もう私なんかフォローしていいですかみたいな、めっちゃなんか、じゃあこの人はどういう人なんだろうっていうのをちょっと SNS で最初見て、現場で名前聞いてみて、そこに何が好きなんだろうと思ってサウナって書いてたんで、サウナ好きなんですかとかって言って、なるほど。私ハマりたてだったんですよ、しかもその時で。彼女はもうサウナそう、でも撮るちょい前ぐらいかな。いやめっちゃサウナでもうお仕事多分一番最初にしてるぐらいの子だったから、サウナのすごい人じゃんと思って、みたいな、で連れてってみたいな。だけど現場お仕事終わって帰り道もなんか一緒に帰ってくれたのか、一緒に帰ってくれたの。そしたらなんか女の子ってじゃあまたぜひとか言って、社交辞令ねみたいな言うんだけど、じゃあまたみたいな、本当に行きます、本当に連れてってくれるみたいな、サウナ本当に連れてってくれる、この目力ですよ、この目力で連絡先交換とかさ、一発目から聞かないけどいいですかみたいな。多分 SNS フォローしてくれたから連絡最近取り合えるけど、どうしようってで、なんか日にちかなんか詰めたのかな、本当に連絡しますって言ってくれて、もういつにしますって、もうその日に決めて、私すっごいしつこいんですけど、粘着質高めの女なんですけど、本当にそういう、でもこの子と仲良くしたいと思って、私もそういうのあんまないんですけど、仲良くしたいと思って、じゃあもうこの日はどうですかって候補すぐくれて、でそれで本当に、で私が行ったことレディースサウナみたいな、女の子専用サウナに連れてって、私行きたいと思ってたの、連れてってあげるみたいな。でそこが始まり、新大久保の唯一のレディース専用サウナに2人で、だから初めて遊んだのはサウナ、もういきなりね、もう裸の付き合い。そうか、まあそれがねサウナのいいところですよね。そうなんです。きっかけはだからサウナがぐっと私たちを仲良く、なるほどなるほど、もちろん引き合わせてくれたのは間違いない。そうね。でもなんか澤田さんもお会い、僕は前に実はサウナ整うの YouTube 裸トークでも久しぶりにお会いして、実はその前に松野さんに出ていただいたトークイベントみたいな、あれの演出やってて、香水会社のイベントね、そうそれだってですよ。なんか2年前ぐらいの夏だったかなと思って、浅草のですよね。だからご縁があって、じゃあみんなもうサフレですね。サフレですね。サフレですね。サフレでいいの？サフレ、サウトモなの。サウトモ、いやわかんない。でもサフレの方がいいよね。何ちょっとそういうワードをでも作りたいって話はしてたんですよ。でもサフレの方がいいよね、なんか。
サフレじゃんね。サフレでもちょっとね、滑舌悪かったらちょっとサフレ危ないからサセスセソね。サセスセソ苦手。そうなんですよ。そんなじゃん。まあでも今のでもうわずか5分ですけど仲いいっていうのはもう分かりました。もう5分、いやこれ12分で終わるってもう喋んない。いや喋って。だけど時間泥棒だって言ったらちょっとさ、ちょっと聞いてよからいつも始まったり、なんかでもすごいフットワーク軽いというかなんていうんだろうな、すごいちゃんとしてるんですよ。どういうこと？だから仕事終わって時間なくてもなんか私がアサイーボールちょっと食べたいんだけど、一緒に食べないとかってそうあんま時間ないんだけどちょっと一緒に食べようみたいになって、この間とかね。そしたら多分、もう来て一口食べて、ごめんもう呼ばれたから行くわみたいな。いやこの人のだからですよ。宮古だからなんです。これは2人はなんかどっちがお姉ちゃん派だとかあるんですか？いや圧倒的に私なんか年上なんだけど、気質はこっち。あ、そうなんですか？でもなんかお姉ちゃんがアサイーボールに付き合ってるみたいな感じじゃないですか？いや本当にわかんない。キャラ偉そう。みやびさんこれできる？なんでできないのみたいな。いやそういうのが心地いいな。私ド M なんで心地いいんですよ。でも面白いのがなんかなんかお願いとかあるとき姉さんとか言ってくるから。あ、使い分けてるんですね。そうなの。だからこの人の手のひらで転がされてる。それが心地いい関係性です。みやびファンの方と同じ。私大好きなの。なんかこういう私さ、眉毛とか顔が濃いからなんか姉さんって言われてきたの、同級生とか男の子で。姉さんっぽいもん。全然姉さんじゃないの。めちゃめちゃニャンニャンなんだけど。そう。それどうでもいいか。そう。だからこういう風に引っ張ってくれる人大好きなの。なるほど。いや、これいいですね。松潤さん、これもう先に言ってますけど、1月、もうこのまま、ぶち抜きゲストで出てもらうじゃないですか。はい。園さんの知らない一面、いろいろ聞けそうですね。確かにね、プライベートの私、そうですね。全力で知ってますもんね。全力で知ってる。いや、これはちょっと次回以降、また楽しみです。もうちょっと、最初の軽いスパ終わって、次週からも本番の殴り合い。殴り合いいきますか。じゃあ、園さん、いつもの行きましょうか。行きましょう。サウナトーク。じゃあ初のゲストということで、みやび好きなフリップをちょっと1枚引いてもらえますか？やっぱり新年一発目なのかな。じゃあサウナのさ、最初の言葉でさあですね。はい、お願いします。はい、ロッカーナンバー1番ボンゴさん。自分は男として特に秀でたところがないのですが、最低限これさえしとけばモテるというのがあったら教えてください。はい。お、早いですね。早っ。清潔感。さすが。清潔感大事。さ、なんか白 T となんかジーンズみたいな流行って、まあ流行るっていうかいつもあるから。吉田栄作スタイルですね。なんだけど、その白の T シャツそれじゃないよっていう人意外といない？シルエットとか生地感とか、あとはもう本当にもう清潔感って黄ばんでないとかくたくたではないとか。テロテロじゃないね。そう、ジョブススタイルはいいんだけど、いや、もうじゃあせめて私に会うときにさ、もう一枚新しいのして。なんか清潔感ってそういうことじゃん。黄ばんでたらちょっと嫌でしょ。どうした下着に見える時があるんですよ。そのおしゃれで着ているかもしれないけど、なんかやりたいことはわかるけどちょっと間違ってますみたいな。でもそれ清潔感と違うのかな。あとは何でもいい。本当に何でもいいんだよ。ちょっと髪くしゃってなってこう整えるだけでもいいじゃん。ね。意外と男は気に気づいてない清潔感って大きいじゃないですか、言葉が。はい。それで実は女子ここ見てるよっていう。例えばわかんないですけど、眉毛なのか爪なのかとか。もう爪とかすごい見てますよ、多分。爪見てる。でしょ。めっちゃ。それで見ます。はいはい、そういう人ねみたいな。爪は長くなきゃいいですか？そういう問題じゃない。整えてればいい。でもピカピカにまでしなくていいんだけど、それはもうそういう人ねって思う。全然素晴らしい。爪整える。本来ね、番組的にはここで僕が爪を見して、これどうですかって言いたいところですけど、もう完全に今もう手のひらを隠してる。自信ない系ですか？そんなことなさそうです。でも今隠してももうずっと朝から見てましたから。見てました。だから澤田さんですね。澤田さんなんかはもう清潔感すごいあるなってウエストで見てます。本当ですか？髪もねいつもちゃんとしてて。そもそも色黒がちょっとやっぱ色白に比べて清潔感ちょっと落ちる。いやそんなことじゃないんですよね。難しい。女子はねそうじゃない。あとはね肌が別に綺麗汚いのも綺麗な方がいいですよ。だけどそのなんて言うんだろう。シミとかあってもカサカサとかじゃなくてちゃんと保湿してるとかそういうとこです。なるほどね。これはだってあれですもんね。努力というかその身だしなみだ。ポテンシャルでどうにもならない部分じゃないですもんね。清潔感だって塗りゃいいだけとかね。清潔感さえあればわかる。わかる。園さんは何かあります？松谷さん清潔感。
これさえやっとけば、これはもう自分の注意だけでどうにでもなるよっていうところとか、例えばわかんないですけど、身長とか年収とかはもうちょっとどうにもならない部分あるじゃないですか、学歴とか、男性として引いてたとか。でもなんかやたらと褒めるとかじゃないですか。をした方がいいってこと？褒める、これでもちょっとどうですか M からしたら。M、そう、ド M ではあるけど、あれでしょ、あれでしょ、別に異性に対してじゃなくて、もう人に対して。なるほど。なんか今日のかっこいいっすね、みたいな、そのさらっとでも、なんか髪切りましたとか。だからなんか嘘でもって言ったら冷たいけど、言ってた方が円滑だよね、なんかね、人たらし風の人がやっぱりモテると思うんですよ。それでも透ける人いるじゃないですか。これ正直誰にでも言ってんだろうなとか。それはいいですね。まあ、透けさせてる人もどうなんだ。まあそうね。こっちを見る目とかじゃなくて、こっちを見る目。いつも言ってんでしょ、この人みたいな。でもなんかさりげなさが同じなのかな。でもそれなんか私は思うのが、ハイタッチ感覚で、なんか、可愛くなったねとか、可愛くなったねっていうか、今日も綺麗だねぐらいの感じで言える人って、なんかチャラとか嫌とかっていうよりは、なんか褒め上手だなとか、すごい見てくれてんなって瞬間的に思うから。僕それで一個質問していいですか？それで上から目線って思われることないですか？今日可愛いねって、どの立場で言ってんのみたいな。しっかり訂正するよね。今日も今日もですって言って。これはこれ以上掘り下げない方が身のためな気がします。そう、もっと話したいね。まあでもね、褒めると清潔感が大事っていうことですね。これも鉄板です。澤田さんは女子に対しては？女子ですか？なんか女子じゃなくてもいいか。ください。いやでも女子ね、気をつけたい。それもいやらしさがない笑顔ですかね、やっぱり。笑顔ってやっぱ救うよね。そう、じゃあ笑顔で。なんか笑わなそうな人笑うと嬉しいですけどね。じゃあそういう笑顔も見せつつ、来週もやっていきましょう。あっという間に1月は松野さんで参加してくれるので。そうですね、よろしくお願いします。それでは皆さん、さよならです。さよなら